左の人が青です。左の人が青です。これ吸ってます。これ吸った。Anxiety, filling up every space, no privacy. And silently, it could build and build until you finally see. Whoa. こんにちは、釣りって学べるです。ゴールデンウィーク後半、ハイシーズンということでエギングをやってみようと言ってきましたが、見事に釣れませんでした。左で釣りをされていた方は私よりも30分ほど遅れてエントリーしましたが、わずか数頭で見事にアオリイカをゲットされていました。一瞬と思ってその方が釣られた状況を見ると、目の前には定置網のブイがあったんですね。正直場所の選択をミスったと思いました。釣りから戻り、昨年作った春エギングの動画を見てみると、定置網のことに触れていることをすっかり忘れていました。そこでこの動画を復習しました。せっかくなので旬な動画と思いますので、一緒にご覧になられませんか？今回のような旬なタイミングでの復習動画配信は助かると思われましたら、グッドボタン、チャンネル登録よろしくお願いします。それではどうぞ。いつもご視聴いただき誠にありがとうございます。釣りって学べるです。今回はエギングで春アオリを釣る方法を解説いたします。海の水温も15度を超えてくると、産卵を意識した大型のアオリイカが深い場所から水深の浅い場所に移動してきます。いわゆるノッコミの時期になってきます。しかしエギングの2大ハイシーズンである秋に比べて難しいと思われる方は多くおられます。秋の小型狙いは簡単で入門者向けと言われます。秋イカは釣れるのに春イカはなかなか釣れない、そのような方を対象とした動画になります。今回の授業で半ば諦めていた印象を少しでも払拭できるように解説いたします。最後までよろしくお願いいたします。本日の結論です。復習は大切です。本日の目次です。ロングキャストモデル、エギ 3.5 号、フロロ2号から3号。アクションは間が大切。大潮前後の中潮。強みは機動力。地形に変化があるところ。当たりはラインの変化で取る。ドラグを効かせて立てる。それではこの9つについて見ていきましょう。ロングキャストモデルについて解説いたします。春アオリで使用するタックルを見ていきましょう。春は 1kg を超えるような大型のアオリイカと出会える確率が高まる季節です。条件によっては深場狙いで釣れることもあり、ロングキャストが必要となる場面も多くなります。目安としては8フィート台前半の竿で M もしくは MH のモデルが使いやすいです。リールは2500番から3000番で PE ラインは 0.6 から 0.85 が一般的とされています。ラインは細いほど風や潮の抵抗を受けにくくなりますが、モバを中心に狙うことも多くなるため、根がかりなどのトラブルも多くなります。近年の P ラインは比重の高い海水に沈むタイプも登場していますが、沈みやすいラインを使うと、サーフやゴルダの駆け上がりの先、浅場の根回りやモバなどを狙う場合、ブレークの際や障害物に引っかかりやすくなってしまいます。岸からのエギングは比重が低く、浮力がしっかりとある PE ラインを選びましょう。浮力があることで、しゃくった際にエギが手前に動きにくく、跳ね上げやすくなって操作がしやすくなります。エギ 3.5 号について解説いたします。エギのサイズは 3.5 号が基本になります。サイズを頻繁に変えすぎると、エギとの距離感をつかみにくくなってしまいます。距離感がつかめなくなると、イメージしたアクションやレンジ、深さを保ちにくくなってしまいます。しかし、時には小型ベイトフィッシュのハクや稚鮎といった小魚がいいとされる場合や、浅場を探るシチュエーションもありますので、3号へのサイズダウンが効果的な場面もあります。念のため用意しておくのもおすすめです。カラーは基本色のオレンジ系、ピンク系と合わせて、グリーン、ブルーといったナチュラル系もいくつか揃えておきましょう。カラーチェンジの際は似たような色の交換ではなく、メリハリのある交換をした方が結果が出やすくなります。また、シャロータイプ、ノーマルタイプ、ディープタイプと細かく分かれていますが、基本的にはノーマルタイプだけで十分です。
ちなみにシャロータイプはホールで見せる時間が長く取れて、深場で使えばよりじっくりと誘うことができます。ディープタイプは潮の状況が上層の潮流と下層の潮流が流れる方向が違かったり、方向が同じでも速度が違う状態など、二枚潮の時に使いやすく、底付近でキビキビとエビを動かして誘いたい時に効果的です。エギの内部に金属の玉を入れることでカラカラとした音が鳴るラトル入りのエギもあります。海が濁っていたり、暗くエギが視認しにくい時や、広範囲に散っているアオリイカにエギの存在を認知させる効果があります。釣り人がロッドでつけられるアクション以外の音でもアピールが効くこともあります。フロロ2号から3号について解説いたします。ショックリーダーはフロロカーボン2号から3号程度であれば問題ありません。海藻にかかった時の回収率を考えると、細いリーダーは避けておいた方がいいです。PE とリーダーの接続は、いわゆる摩擦系ノットの中でも一番と言われる FG ノットがおすすめです。この結び方ができるようになるためには慣れが必要ですし、風が吹く場所や手元が暗くて見えづらい場所でこの結び方をするのは熟練度が必要かと思います。しかし、デメリット以上にメリットがあり、ラインの太さに左右されず、安定した強度を誇ります。また、結束部のコブも目立たないため、遠くにエギをキャストすることもあるエギングにおいては、飛距離への影響も少なくなります。アクションは間が大切について解説いたします。ハルイカ狙いで最も大切なのは、しゃくりとしゃくりの間です。アクションとアクションの間をしっかり取るようにしましょう。アキイカは成長するために食欲旺盛です。水面直下のベイトフィッシュもよく捕食する傾向があり、エギを水面直下まで追尾してくる姿も頻繁に見られます。一方のハルイカは警戒心が強くなるため、肉眼で確認できるところまでエギを追尾してくることは珍しいです。アオリイカにエギを気づかせアピールするには、しゃくりを入れてエギを高く跳ね上げることも重要になります。しかし、エギを跳ね上げた後は必ず間を取ってエギに余計な動きはつけずに、エギ自体の重さで自然にフォールさせたり、底や物上でラインを張った状態でステイさせます。見せる時間、抱く間を作ってあげましょう。大潮前後の中潮について解説いたします。産卵行動で接岸してくるアオリイカは、大潮よりもその前後の中潮にチャンスがあります。特に大潮の変わり目に接岸してくる傾向が強いとされています。満潮、干潮の潮変わりのタイミングも重要です。上げ始めや下げ始めあたりを狙ってみましょう。そして光量が変化するマズメ時はさらにチャンスが高まります。潮が動いている時がポイントになりますので、地合いと感じる瞬間は、しゃくりを入れた時に潮の抵抗でエギが重く感じられることでも判断できます。強みは機動力について解説いたします。実績の高い防波堤や港などのポイントに入れるとベストですが、春アオリを狙う人はエギングに限らず野猿釣りに泳がせ釣りと様々な釣り方で楽しんでおられます。4月から6月の最盛期は1級ポイントになかなか入りにくくなります。また、生き味を使った釣り人の隣に入るとイカをエギに振り向かせることも難しくなってきます。本物と偽物との差はもちろんありますが、生き餌を使った釣りはエギングよりもはるかに長く水中に餌を入れておくことができるのが強みになります。また、サーフやゴルタバは野猿釣りではアオリイカを寄せても野猿を投じる角度がつけることが厳しく、藻場や障害物周り、根回りでは根掛かりが多くなってしまいます。エギングでは機動力が高く、乱眼しながらロングキャストで広範囲を探ることもできます。藻と藻の間、根回り、シャロー、浅場でも釣りをすることが可能です。さらに墨跡があれば回遊の可能性も非常に高くなります。地形に変化があるところについて解説いたします。エギングに限らず、あらゆるルアー釣りにおいて駆け上がりを意識することはとても大切です。駆け上がりはフィッシュイーターの魚が餌となるベイト、小魚を追い込みやすい地形になっています。基本は駆け上がりの先の深みを狙いますが、急な深くなっている地形の場合、エギの着底、ボトムを取ることは避けておいた方が良いケースもあります。特にゴルタバなど低い釣り座からエギを深く沈めすぎると手前のラインが駆け上がりに当たってしまいます。おおよその水深を想定し、エギが着水したら数を数えて沈む速度を計測していきましょう。中層あたりから少しずつ探るのがおすすめです。
寝ずれをする場所にもなりますので、リーダーはこまめにチェックしましょう。偏光グラスを使用すれば水中の地形変化を見ることができます。アオリイカは藻場に産卵します。海藻はノッコ道の絶好のポイントです。地形的に深場のブレイクが近い湾道は絶好のポイントの代表格です。潮通しの良い岬の先端部で反応が良いこともあれば、湾道の奥に入り込んでくることも多くなります。春から初夏の河口部などの流れ込みは、白や稚鮎が回遊しやすいポイントです。流れ込みの周りはベイトフィッシュの宝庫になります。ブイやローボなどの障害物周りにもアオリイカはついてきます。定置網が設置されているような場所は潮通しも良い絶好のポイントになりますが、エギを引っ掛けてしまう恐れがあります。漁師さんに迷惑をかけないように精度の高いアプローチが求められるので気をつけてください。沖から立っている方に向かって流れる潮、当て潮より、沖の方に離れていく潮、払い潮の方がエギのアクションをつけやすくチャンスとなります。エギは特性上、潮紙に向かって頭を向けるように沈んで姿勢を保とうとします。そのため当て潮が強すぎると釣り人に対してエギが反対を向いてしまいます。すると姿勢が悪くなり、アクションもさせにくくなります。イカをエギに乗せたり、見せるための間、ポーズも取りにくくなってきます。目安としては、しゃくった際のエギの重さにコツがあります。重いと感じるときは、離れていく良い潮が効いています。軽く感じるときは、当て潮であることが多くなります。駆け上がりがきついポイントで釣っているときは、当て潮はラインやエギが駆け上がりに接近してしまいます。根がかりやラインブレイクもしやすくなるので注意しましょう。駆け上がりがきついポイントで釣っているときは、当て潮はラインやエギが駆け上がりに接近してしまいます。根がかりやラインブレイクもしやすくなるので注意しましょう。当たりはラインの変化で取るについて解説いたします。基本的にエギのフォール中に当たりは出ることが多くなります。ラインと水面の接点を見て当たりを取ります。合わせのタイミングはラインの変化で見ることができます。フォール中のラインがスーッと張っていきます。ラインの動きが不自然にスピードアップしたり、コツッと何かに疲れるような反応があったり、ふっと不自然に止まることがあります。その瞬間を見逃さず合わせを入れましょう。明るい時間帯であればラインと水面の接点が見えて、ラインの変化で当たりを取りやすくなりますが、暗い時間帯となれば難しくなります。そこで必ずラインを張ってアオリイカの重みがないか確認を取るのが大切な操作になります。イカの重さが乗った時はしっかりと合わせを入れましょう。ドラグを効かせて立てるについて解説いたします。アオリイカがエギに乗ったら、やり取りはドラグを効かせながらロッドを立ててゆっくりと距離を詰めていきます。決してロッドを強く引いたりしないでください。手前に駆け上がりや藻がある場合は無理して寄せず、ゆっくり沖の方で浮かせるようにしましょう。最後のランディングはギャフを使用しても良いですが、慣れるまではタモ網がおすすめです。イカは頭の方向に進んでいくため、頭側にタモ網を差し込むとイカは自ら網に入ってきます。また、サーフやゴロタバでは釣り上げができるため、ランディングで失敗することは少なくなります。まとめです。春は 1kg を超えるような大型なアオリイカと出会える確率が高まる季節です。条件によっては深場狙いで釣れることもあり、ロングキャストが必要となる場面も多くなります。エギのサイズは 3.5 号が基本になります。サイズを頻繁に変えすぎるとエギとの距離感をつかみにくくなってしまいます。距離感がつかめなくなるとイメージしたアクションやレンジ、深さを保ちにくくなってしまいます。ショックリーダーはフロロカーボン2号から3号程度であれば問題ありません。海藻にかかった時の回収率を考えると細いリーダーは避けておいた方がいいです。春イカ狙いで最も大切なのはしゃくりとしゃくりの間です。アクションとアクションの間をしっかり取ることが大切です。産卵行動で接岸してくるアオリイカは大潮よりもその前後の中潮にチャンスがあります。特に大潮の変わり目に接岸してくる傾向が強いとされています。実績の高い防波堤や港などのポイントに入れるとベストですが、最盛期は1級ポイントになかなか入りにくくなります。エギングの機動力を生かして広範囲に探ってみましょう。ただし近くの釣り人に迷惑をかけないようにしましょう。
エギングに限らず、あらゆるルアー釣りにおいて変化があるところを意識することはとても大切です。駆け上がり、モバ、バンド、加工部、ブイやロープなどの障害物周り、払い潮など、これらのポイントを見かけたら積極的に狙ってみましょう。基本的にエギのフォール中に当たりは出ることが多くなります。ラインと水面の接点を見て当たりを取ります。合わせのタイミングはラインの変化に注目してみましょう。アオリイカがエギに乗ったら、やり取りはドラグを効かせながらロッドを立ててゆっくりと距離を詰めていきます。決してロッドを強く引いたりしないでください。今回の授業は以上となります。最後までご視聴ありがとうございました。高評価やチャンネル登録をしていただけるととても嬉しいです。また次回の動画でお会いしましょう。